こんちは。4G やばいモンスターやっていきます。企画内容は至ってシンプル。4G にいる色々アレなモンスターを紹介していきます。やばいの定義はざっくり強さ、難敵のまとめくらいにしておくか。基本的には攻略中の壁になるような相手だ。最近また1から 4G 攻略してるからね。なお、極限モンスターは扱っていません。これは極限の仕様自体が激ヤバなので。以前極限モンスの理不尽ランキングを作ったので、それをご覧いただければ幸いです。ただこれだけは守っておこうと思うんだが、クソとゴミはさすがに使わずに行こうと思う。過去動画で普通に使ったこともあるんですけど、この動画では控えようと思います。ただし、アホは OK としました。もうこの時点で基準めちゃくちゃですが。言葉の強さの違いだわな。コメントもなるべく配慮してもらえると助かる。よし、それじゃやっていこう。レッツゴー。まず最初はこいつ、ネルスキュラを見ていくよ。村4に上がる緊急で登場しますね。非常に貴重な強角種のモンスター。この子は初心者の壁の向きが強いでしょうね。星3時点のハンターには脅威となります。睡眠を使うのは多分ここが最速だよね。毒もまだまだ使い手は少ない。肉質も頭と腹以外は固めだ。ゴリ押しだと限界を感じる頃合いだよな。コウドウメンもトリッキーな 4K モンスターらしいです。非常にちょこまかしています。鈍重な武器種だと追いつくだけで精一杯。これを超えたら一人前でしょう。ただ、インパクトとしては回がピーク。上位以降はすっ転んでるイメージしかないな。頭と足のひるみでダウンしますね。耐性が低いので火力があれば取り放題。さらにひっくり返るので弱点殴り放題。ただの雑魚虫と化します。上位以降は全く脅威にならない。火力スキルも充実してくるしな。こいつの武器は強力なものが多い。ありがたく素材をいただこう。2番目はエアンガルルが、ここからが本番だよ。この子の強さは4時代から変わりません。むしろ、ギルクエレベルの追加で強化されたような。一番の強みはコウドウの素早さ。前好きと後好き、どちらも少ないです。好きの少なさが他と毛色違うんだよね。こいつの場合はキャンセルコードやノーモーションだ。一つ一つのコードがぶつ切りになってる感じ。機械と戦ってるような感覚だ。ランクによるコード変化はあれど、基本は回のまま、回時点でこの壊れ性能を相手しないといけません。幸いなのはキークレや緊急にいないことでしょうか。基本は樹海と闘技場にしか出現しません。そして、恐竜火事のイカレぶりは周知の通り、全モンスでもトップクラスに狂ってるよ。好きの少なさはさらに加速。ランダム方向への攻撃も脅威となる。この子、ランダム速度変化が強化しかありません。他のモンスは低下することがあるんですが、恐竜化の怒り時は本当に付け入る隙がありません。ゲームバランスなんてガン無視です。弱点としては、頭のひるみ値とスタン耐性の低さ、全体的な耐久力自体も低めだ。反撃の機会は叩きつけと尻尾回転のみ。ここに大技を叩き込める武器だけが許されるぞ。居合体験が代表例ですね。むしろ、効率求めるならこれ以外担ぐ意味ないです。体験をもってしてもダメはシビアですが、うまくさばけるなら独特な狩猟が楽しめます。最初やった時は違和感すごかったな。今はもうこの超スピードにも慣れたけど、この調整はトライ G の G 級潮流種を思い出す。世界観も何もあったもんじゃないぜ。世界観どころかゲームとしても破綻してますからね。まさに恐竜ウイルスの産物。3番目はブラキディオス。ガルルガと色々比較されるモンスターだ。ゲーム中ではガルルガより1ランク上扱い。村階だとシャガルクリア後に解放されますね。ガルルガがスピードなら、ブラキは火力と攻撃範囲。怒り時の叩きつけが非常に強力です。直前まで軸合わせしてくるからね。爆発もかなり広くて、判定の持続まで長い。おまけに弱点部位が高い位置にまとまってる。武器種によってはかなり窮屈だぞ。怒り時に隙を見せるとはめ殺される危険もあります。攻撃後の隙が大きい武器種は要注意。そして恐竜火事はかなりの難敵として有名。ガルルガと並んで2強とされています。一応、4から 4G でブラキは弱体調整が入ったらしいが、ぶっちゃけあんまり感じないんだよね。個人的には4時代からブラキの方がマシだった。どっちもやばいのは前提としてね。この子は高い打点がいるのが一番やばいところかも。武器種格差はガルルガ並みだと思います。やっぱり居合体験が安牌です。ガルルガと同じくスタン耐性が低めですよ。方向とか分かりやすいチャンスも一応あるしな。角に当てないように気をつけよう。攻略中では火の国の印象が強いかな。よりによって地底火山が舞台だ。恐竜化なしでも十分強敵ってことですね。装備をしっかり整えて撃破したいところ。このクエの場合、もう一頭がオウガーシュなのがしんどい。どちらか早めに処理せねばなりません。G2 で落ち着いたクエが多くなる時期だけど、
これだけはやっぱ別格だね。さあ、お次は意外なチョイスかもしれない。イアン・クックの G 級個体だ。G 級というのがキーワードになります。この企画の重要なテーマの一つ。クックといえば大型モンスの基本とされる存在。それゆえに先生などと呼ばれますが、実際、上位まではちゃんと先制してるよ。問題は G 級で追加された昆虫を投げる攻撃。まず追尾がかなり正確で、避けるのが難しい。シンプルに対処が難しい攻撃だ。そして当然ながら投げられた昆虫も厄介。この世の悪意を詰め込んだような小型が襲います。これは亜種も使用するのですが、向こうは昆虫を投げる方向が一定のようです。この技への反撃は亜種の方が楽なんだよな。原種は避けに徹せざるを得ない。この技一つで G 級クックはかなり面倒な存在になってる。間違った方向に進化してしまったよ。救いといえばそれ以外は強くないことです。ギルクエ140でも耐久力はかなり低い部類。また、純粋に戦闘機会も少ないです。寄り道しなければ出会うことすらありません。ほんと、群虫投げさえなければな。ギルクエ最大の癒し枠になれたのに。4G はこういう余計な調整が多い。これさえなければってよく思うよ。ということでこういうのまだいるんですよね。これは後々見ていきましょう。続いては G1 キークエから2頭チョイス。まずはザボアザギルアシュネ。この子も我々の動画ですっかりおなじみとなりました。毎度やばい言ってる気がします。G1 時点では頭一つ抜けた攻撃性能が特徴です。一応、キークエとしては後半に来るのですが。この時点だと録画防具がないんだよね。スキル面では上位終盤のものの方が優秀だ。こいつが持つ麻痺液は特に厄介。ほぼ角で次の大技を食らうぞ。武器によってはブレスの水やられも致命的。膨張値など攻撃範囲が広いので。スタミナを使わない武器でも競争薬を推奨。保険になりますよ。膨張時が言うまでもなく攻撃チャンス。物理、氷属性ともにかなり通りがいいぞ。反撃はかなり痛いので要注意ですね。攻防のメリハリが効いてて慣れると楽しいです。また、有用な麻痺武器の素材になるのは嬉しい点。一発生産なのもありがたいです。ザボア武器は G3 中盤くらいまで役立つからな。狩るメリットが大きいのはいい点だね。じゃ、そのままガララアッシュも言っとこう。出現時期はザボアアッシュと一緒。ザボアが攻撃なら、こっちは防御面が強力。物理肉質の硬さが目につきます。最大弱点が前足というのがもう最高ですね。高くて判定もかなり小さいので、狙えたもんじゃないです。殴らせる気一切ないよね。ベース、時間がかかるように設計されてる。それと攻撃面でも普通に強いよ。超高速の削りと巨体の攻撃範囲が厄介だ。特にヤバいのが頻発する削り攻撃です。ほぼ全ての移動にダメージと尻餅がついてます。ガララから積極的に削りを押し付ける行動があり、完全に意図して設計されてますよね。SE が貧弱な武器はかなりしんどいよ。ハンマーとか持ってかない方がいい。ザボアと違って素材の需要がないのも嫌な点だ。水武器の素材になるが。水属性特化は需要があまりないです。最終的には打連武器が選ばれるし、汎用性の低さを考えると、攻略段階で作る人は少ないでしょうね。キークエの一戦だけでもう十分すぎるからね。なるべく通らずに生活したいところだ。こいつだけ G1 では浮いてるかな。G2 に出すべき存在だったと思うよ。原種は G1 でいいと思うんですけどね。足と尻尾が柔らかいガララに戻していただきたい。続いてはゲネルセルタスアシュ。こいつも 4G で追加されたアシュモンスだ。基本のコンセプトは原種と一緒です。オスであるアルセルタスアシュがくっついてます。ザボアやガララほどの変化も見られず、ゲネル本体はなんてことない相手なんですが。一番の違いはオスの方だね。こいつが原種より強いのが問題。一番鬱陶しいのは麻痺液を飛ばしてくることだ。ゲネルの隙をオスがカバーする形になってる。ゲネルもオスの攻撃の特性を理解しており、こちらがマヒルと超火力のブレスをぶっ放してきますね。ブレスにつく水やられも地味に厄介です。この辺はザボアと共通してますね。原種みたくオスを駆除しづらいのがまた面倒なんだよな。肉質が硬くて純粋にしぶとい。おかげで大半を2対1で過ごす羽目になるよ。分断の方法があればもうちょい面白かったんだが。メス単体ではただの平凡な虫なんですけどね。嫌なベクトルで強くなっちゃってます。あ、そうそう、ゲネルアシュといえばオス砲撃ですが、これは見た目のインパクトが強いだけです。ゲネルがヤバいってのは確かにそうなんだけど、これは別にゲネルアシュの強さの要素ではないよね。オスを速攻で掘り出してくるから、ちょっとした隙くらいにしかならんのよな。やってることは間違いなく一番ヤバいです。鬼嫁ぶりに拍車がかかってます。と、4G アシュ組は大体の調整傾向が似てますね。どれもいやらしい方向に振り切ってます。
装備が揃えばある程度ごまかせるんだけどね。こいつら G 級中盤までで出番終わるんだよな。アシュたちは大半がギルクエに出れないが、攻略段階での印象は強く残るだろう。お次は G オーガーシュ。これも G 級ってのが重要だ。G 級の特徴は食流中周りの調整が主です。一部攻撃のすきつぶしとして設置してきます。タックルに尻尾、どちらも原種の大きなチャンスだ。これらへの反撃が難しくなってるぞ。それと虫自体の挙動も上位から変わってる。ホーミング性能が加わってるぞ。これについてはトライ G に戻ったと言っていいですね。誰もが嫌がる食流中弾の完成です。さらにトライ G と違い軌道が曲線となっており、慣れるまではより凶悪になったと言えるでしょう。4の時はあんなに高評価だったのに、4G 発売当初はがっかりしたよね。ただ、4G でも慣れれば回避しつつ反撃は可能。挑みがいがあるモンスターになってるぞ。これは元の出来がいい証拠でしょうね。フォーウーガの行動は好戦してて楽しいです。ギルクエでは原種、アッシュどちらも人気があります。当然ながら極限よりははるかにやりやすいです。特に打点が低い武器はアッシュ一択だろうね。雷がよく通って楽しいと思う。武器の見た目も個人的に好きだわ。風流剣が惚れるの神。ただ、もちろんこれはこの子に慣れてからの話。慣れるまでは極限に負けず劣らず大変でしょうね。9番目はシャガルマガラだ。もちろんこいつも G 級のみ。この子の調整はジンオウガーシと同じ方向性です。本体はそのまま地雷だけ強化されました。地雷の強化はすきつぶしと定期的な足元への発生。食流中と似てますね。こいつも4では結構両モンスだったのにな。G 級でだいぶとっつきづらくなっちまった。すきつぶしは位置が固定だからまだいい。問題は一定時間ごとに発生する足元地雷だ。これ、きっかり足元に発生する上に爆発まで短く、攻撃モーション中はまず避けられません。一番ひどいのは発生がランダムということ。モンハンで一番嫌われる要素ですよね。当然、発生時のアナウンスは何もなし。突然地面が光るの見ると殺意湧くよ。結果、ギルクエでは大きく人気を落とすことになった。それでも一定の人は集まってたけど。140の体力、しっかり多いですからね。元々の耐久力もあって手が出しづらくなりました。報酬面ではテオの完全劣化で見た目も一緒。効率を求めてやるモンスではありません。なんでどいつもこいつも余計なとこ強化されんだ。真ん中の白トカゲももっとやる気出せよ。10番目、サビとキシャルダオラ。一応、初登場は村中としたが。村はほぼイベントなので実質 G 級限定モンス。登場は特別許可証の入手後でかなり遅いです。ベースはクシャルですが、肉質と行動面が変化。よりキビキビとこちらを追い詰めてきます。怒り時は攻撃力がかなり高い。油断すると一瞬でキャンプ送りだぞ。一番厄介なのは体を突き出してくる攻撃かな。出が速くて判定が強い。おまけにかなり痛い。これ、なんと対空時の風ブレスと同じ威力です。怒り時は2連続で使ってきます。一方、防御面は物理こそ硬いものの属性はやわやわ。頭ひるみがダウンなので、実は薄いと言えます。仕様さえ知ってれば対策は立てやすいよね。物理で言っちゃった日には地獄を見るが。問題はどうやって頭に攻撃を当て続けるかだ。これがやりやすいかどうかで印象が大きく変わる。双剣あたりは非常に相性がよくおすすめです。わかりやすい属性特化武器もあるし。逆にランスやガンスあたりはかなりしんどそう。一発が軽い太刀なんかも相性は悪そうですね。ランスガンスはケアするものが多くて大変そうだよね。耳栓と属性攻撃強化は必須だし。こいつほぼ双剣でしかやったことないわ。他の武器どうすんだろって毎回思ってる。特別許可証の入手直後だとなかなか難しいですね。後回しにしてもいいんですが。腕のクジュラハトゥーが強力なのが悩ましい。汎用装備として必須級の部位です。安定する手段があるだけいいんだけど、厳しい武器種が好きな人は辛いよな。さあ、ラストはやはりこの方、ゴグマジオスだね。G 級のラスボスポジションですね。ワイルズでの復活発表が記憶に新しいです。この子は歴代最強のラスボスポジとの声が多いです。実際、我々もそう感じます。ラスボスってちょっとイベント戦の要素があるんだけど、こいつは純粋に強いモンスターって感じだね。フィールドとモンスター、それぞれ特殊な仕様が多い。全部頭に入れてないとクリアは難しいぞ。4G 発売からしばらくは数多くの難民を生みました。我々も掲示板の募集に乗って討伐しましたっけ。まともな4人が揃わないと生き延びるのがまず大変。体力めちゃくちゃ多いですからね。兵器を使って、かつ肉質の理解も必須だね。下調べがかなり重要なモンスだ。前後半で行動パターンが変わるのも厄介。後半は軟化するけど、攻撃も激しくてな。飛行も加わってきますからね。初代激流層どころではありませんよ。
ソロの場合はさらに高い壁となるでしょう。大変さでは火の国なんて目じゃないと思います。言うても火の国は通常モンスターだからね。先行や罠での補強ができる。マジオスの場合はまず火力面での最低ラインがある。火力が低い武器種はマジで時間との戦いだ。我々、先日ハンマーソロでクリアしましたが、火力てんこ盛りで39分かかりましたね。ノリや兵器やら一オツやら、ぐだり散らかしましたけど、それらがうまくいっても35分はかかってたと思います。相手の行動運にも結構左右されるよね。後半、ブレスせず飛んでばっかりだと大変だ。とにかくこいつは、準備と戦闘どちらも根気が必要。高難度の 4G ラストにふさわしいよ。印象の強さではトップクラスですね。プレイヤーの心に残るボスモンスと言えます。これをソロクリアできればハンターとしては一流。どの作品でもやっていけるでしょうね。以上、4G やばいモンス特集でした。なんか G 級の調整やばくね？強化の方向性がどれもいやらしいんですよね。どうも正面から攻略させたくないようです。慣れれば対策できる範囲ならいいんですが、シャガルの地雷あたりはさすがに擁護できません。サンブレのシャガルは良かったのにな。もっと白いトカゲ頑張れや。アッシュやら魔改造組を見ると、ギルクエがマシに見えてくる。140も赤いやつはいっぱいいるんだけどな。ギルクエはフィールドがまず恵まれてますからね。通常マップもまたあれな場所が多いので。ギルクエ人気組は割と素直な子が多いです。極限は素直とはまた違いますが。アッシュ組あたりは参戦しても報酬しょぼそうだし、いなくてよかったよね。アッシュはキークエやってさようならの人も多いと思う。たまには思い出してあげてくれ。彼らはまたいつか出演できるんでしょうかね。それはそれで心配です。ほいじゃ、次の動画で。またね。